ディアナとラーナを助け、気がついたのか？無事でよかった。ラーナの方も。エグベルトの術が。リアナ。ラーナ姉さん。リアナさんに姉がいた。そういえば。あんたはボーゼル。エグベルトに。大丈夫です。どうやら、ベルゼリア城の地下には。それでは。いいえ、それよりも。何？すごいや。ただし、私にもお手伝いをさせてください。気にするなって。すみません。よし。さてと、あと。アーロン先生。みんな、エルウィン。ああ。アーロンも元気で。やったー！オイラが一番だ！ついにアルハザードの封印は帝国黒竜魔導士団のエグベルトの手によって解かれ、その暗黒の力を取り戻してしまった。しかもアルハザードは帝王ベルンハルトの手に渡ってしまう。もう
このスポ何者かが来るぞ。敵か。ここで、おい、舞台、エルウィン。みんな
の神殿、小部屋を手分けし、かなり時間。